花は霧島、玉川国部、燃えて上がるは桜島、さあ鹿児島のリング上、鶴田和島博士、天竜サムソン冬樹、今夜も戦国対決になりました。雄大な中にも激しい溶岩の血が燃えたぎる正規軍、そして天竜同盟、鶴田和島の入場であります。和島の奮闘ぶりが光っています。この秋の陣、和島が闘魂の勝負を見せれば鶴田が奮い立ちます。鶴田が奮い立てばもちろん天竜が鶴田の心にぐさりと口くさびを打ち込みます。だから面白い、非常に熱いリング、戦国マット全日本プロレス。さあ天竜同盟は天竜と冬樹であります。阿修羅原の腰痛がことのほか重傷でありまして、待っている天竜も心から心配していますけれども、今夜も欠場であります。パートナー怪力の獅子サムソン冬樹が相手を務めます。天竜に心酔して身も心も天竜に預けたと言わんばかりのサムソン冬樹。さあ天竜がフットルースのスピードをどう使っていくか、まあ、いずれにしましても皮を切らせて肉を切り、肉を切らせて骨を断つ、こういう身を捨てて戦う天竜イズムが徹底しているだけに、和島鶴田におそらく体当たりの勝負を見せるでしょう。天竜源一郎サムソン冬樹、堂々胸を張って登場してまいりました。60分一本勝負、鹿児島決戦であります。本日のメインイベント、掛け待ち60分一本勝負を行います。ラウンコーナー235ポンドサムソン冬樹。さあ阿修羅原もコーナーに入っています。どれだけ力を出せるか、サムソン冬樹、頭からつま先までずっぽりプロレス続けてあります。天竜源一郎、若コーナー260ポンド和島博士、人生一本勝負、プロレス一本勝負、和島博士絶好調、270ポンドジャンボ鶴田、後輩の活躍、ソウルのオリンピックを見ました。それで原点に帰ったジャンボ鶴田。さあ60分一本勝負の試合でありますが、さあ天竜同盟、阿修羅原選手腰痛の痛みが厳しく、今日は練習を見せましたけれども試合には登場しておりません。さあジャイアント馬場さん、まず天竜同盟流言法ですけれども、セコンドに阿修羅原選手の姿が見えますが、相当腰が悪いようですね。よくなりましたんですかね、はい、今日あたり試合をしてもいい状態ですけども、やっぱり治ってすぐじゃね、そうですね、ですから、はい、まあ、大事を取ってということですかね。そうでしょうね、そうでしょうね。その阿修羅原選手が控えに入っております。それから小川選手も入っています。さあ鹿児島決戦です。いよいよ来週の放送、広島大会からスタン感染が登場いたしますが、ちょっと待ってください。サムソン冬樹をまず控えに入れて、さあ頂上対決早くも始まりました。ジャンボ鶴田対天竜、さあ鹿児島のお客様おそらく熱くなるんではないでしょうか。活力とぬくもりに満ちた豊かな広島の歴史に生きる町鹿児島、さあ鹿児島対決、親分同士の対決だ。さあジャンボ鶴田と天竜、ちょっと見ましょう、勝負見ましょう。さあ面白い対決、まだ両選手打ち合いは見られません。気合は入ってますね、気合入ってますね、馬場さん、もう最初からこの両選手の対決ですよ。あーっと首を絞めた、すごいヘッドロック、一つ一つの技を取りましても、これは馬場さん古典的な技ですけれども、二人がやると力強く見えますね。そうですね、本当ですね。サイドのヘッドロック、ジャンボ鶴田であります。さあロープが大きく入れます。待っているのは天竜に思い切ってぶちかまし、左のショルダータックル、鶴田勝った、今度は首投げ、また勝った、スリーパー、これを軽くひねって腕を取りました。あっと面白くなってきたぞ、両選手が立ち上がりました。本当に火が出ます、火花が散ります。両者の戦い、鹿児島のファンというのは、馬場さんがこの県立体育館で、世界チャンピオンになった時にも本当に拍手が鳴り止まなかったんですけれども、熱く燃えてくれますからね、楽しみですよ ね、 そうですね。さあ今度は天竜から今夜のパートナーサムソン冬樹に変わりました。サムソン冬樹もおそらく親分、天竜がこれだけのファイトを見せたんです。そして控えには阿修羅原も入ってきたんです。徐々に復活の兆しが見えます天竜同盟、それだけにおそらく燃えていくでしょう。サムソン冬樹とジャンボ鶴田の対決であります。さあ先ほどもちらっとご紹介いたしましたが、来週の放送、広島大会からスタン・ハンセンが登場いたします。鶴田も天竜もまとめて俺が面倒見てやる、ハンセンが手ぐすね引いて出番を待っています。その嵐の前の静けさ、鹿児島対決。なおこの九州サーキットでありますが、都城大会の前日、全日本プロレスの一行は宮崎県の小林市に立ち寄りまして、故春園田選手の墓参りを済ませました。馬場さん、やがて一周忌ですよね。そうですね、
まあ、九州の試合の時、特にふるさとが近づいてまいりますと非常に元気なレスリングを務めました、その春園田選手、やがて一周忌になります。しかし春園田選手の後輩、元気で活躍しています。どうぞ安らかに眠ってほしいと思います。リング上お話の間に輪島が出てまいりました。馬場さん、このシリーズ輪島が元気ですね。あのね、向かっていくようになりましたよね、はい、やられてもたもたしていなくなったことだけは、進歩ですよね。そうですね、何しろこの気迫がね、前面に出てきましたね、はい、後でこれでね、技が出てくればいいんですよね、その技がまだ出てこないですね、はい、相手は小兵、このサムソン冬木、さあバックドロップ、うわっといい技を連結させました。あの七尾の市の合宿の成果が馬場さん出てきたと見ていいですか。まあね、その時に全部出てきた、ね、ったことはね、守ってるんですよね、はい、ですけどもやっぱりまだまだその技とかそういったものをよく練習してもらいたいですね、はい、さあ注目の対決、輪島と天竜、さあ天竜に何やら注文をつけました。相手が天竜になってきたところで馬場さん、輪島には何を要求しますか。いや、 やっぱり向かっていってね、技で倒さなきゃいけないです。立ってやってたらね、やっぱりやられちゃいますからね。なるほど、師匠は厳しい、放送席ジャイアント馬場さん、輪島の新しい顔、10月の顔、輪島の稽古量というのはさらに厳しさを増しています。その勢いが天竜に通じたようであります、このシリーズ。まあ、輪島の張り手によりまして天竜の顔面が歪んだことがありました。それから輪島のコブラツイストによりまして天竜のこの苦痛の顔、これを耐えた表情がアップで見られたことがありました。天竜もあれですね、馬場さん、輪島よくやってきているなという評価を与えてますよね。そうでしょうね、そうですね。今夜もまあ、かなり力量のアップしてまいりまして、輪島を相手にちょっと油断は禁物だなということをちらりと控え室で語っておりました。その天竜であります。お、こういう隙のない攻撃です。うまくなりましたね、今の攻撃は。うまくキックを浴びせかけますが、さあこの数倍打ちまくるのが天竜。さあもう一回命がけの、あー、ラリアット、一発で輪島を倒す。よっと立ち上がった、この立ち上がり、さあまた立ち上がった、妙様のように相手にどんどんぶつかっていく。今度はサムソン冬木、サムソン冬木は体が小さいだけに輪島としてはここは自分のペースを取りたいんだ、あくまでも自分のペースが試合ができるかどうか、これがパートナージャンボツルトが要求している輪島へ対する要求であります。さあ相撲タックル当たったぞ、リングの中央、次なる技は何か、さあ何で持っていくか、小村ツイストか、ツルタに渡しました、ツルタに渡しました。さあジャンボツルタがここで出てまいりました。何しろ頂上対決で始まりましたこの、鹿児島の対決、本当にもう 10.28 横浜決戦が待ちきれないというジャンボ鶴田とそれから天竜であります。さあ鶴田でありますが 10.28 横浜決戦対天竜一騎打ちの前に、馬場さん、来週の放送になりますが広島大会でハンセンとインター PWFUN 三冠統一戦決定ですよね。そうですね、これは鶴田にとってはそのどこに焦点を持っていったらいいのか、横浜に持っていくのか、来週放送の広島に持っていくのか、これは大変なこの、鶴田にとりましても試練になるんじゃないでしょうかね。そうですね、まあ、その結果によってね、やっぱ天竜がまた反戦なりジャンボなりにね、タイトルマッチを挑むでしょうしね、やっぱこの3者はもうここしばらく三つどもえで戦うんじゃないですかね。あ、そうでしょうね。伝え聞いたところに言いますと、馬場さん、スタン・ハンセンは三冠王に自信満々だということを言ってるそうですがね、アメリカで。そうそうですよ、みんな自信持ってますでしょうね。あ、そうでしょうね。まあ、しかし鶴田の方は俺が三冠となって横浜出陣と大いに張り切っています。さあ動き出しました、輪島博士が動き出してまいりました。ブルドッキングヘッドロックも今までの打ち方とはちょっと違います。注文をつけるのが天竜であります。相手はサムソン冬木、サムソン冬木とは組みやすいと思います、輪島であります。さあサムソン冬木が今度はバックしてのキック、バックしてのキック、そして正面を向いて、あー、ラリアット、サムソン冬木のラリアット、そして天竜につないだ。さあ天竜の勢いを借りてもう一回冬木ラリアット、喉元に命中、そして円錐を狙ってる、円錐を狙ってる、鶴田来た、鶴田、あー、ドロップキック早い、鶴田の ドロップキックの方が先だった、輪島を助けました。ゴーゴーたる声援、ゴーゴーたる声援、さあ鹿児島のリング上であります。面白くなってまいりました。今夜は燃える地球に抱かれる街、鹿児島のリング上、こういう力のレスリングは非常に受けます。さあ鶴田と天竜、鶴田と天竜、ジャンピングニーパッドが当たっています。ジャンピングニーパッドが天竜の顎を捉えました。今のは馬場さん、スピードといい、パワーといい、最高のジャンピングニーでしたね。そうですね、ですけどもね、今まあその前に飛び切りをしましたけども、はい、ジャンピングにだけでね、攻められたのちょっと
物足りないんですよね。ほうほう。そうするともう一つ技をジャンピング2があって、はい、それから、飛び蹴りがあってと、ね、だったらいいんですよね。はは。1回2回3回とそのジャンピング2ばっかりですとね。なるほど、そうですか。技のつなぎ、なるほど。さあジャンボ鶴田と今度はサムソン冬樹、フィッシャーマンズスープレックス。これは相手は背が高い、ちょっと無理だろう。サムソン冬樹であります。もう一回背中越しに輪島が出てまいりました。今日は輪島の出もなかなか早いような、いい呼吸を見せています。輪島とジャンボ鶴田、鶴田が今横綱任せたぞというふうに声をかけました。ネットフリーカードロップ、さあ行ったぞ。あっとちょっと汗が、汗で滑りました。この後です、この後、この後です。ミスはミスでもうそれでいいでしょう。さあこの後の技が大事なんだ。さあ輪島大きくサムソン冬樹をロープに放ってコブラ、ネックブリーカードロップからコブラツイストのつなぎはどうですか。悪くないですけどもね、はい、まあ、そのネックブリーカードロップを失敗しましたね、はい、ですぐまあこういう技が出てくるからまだ進歩した方でしょう、あ、そうですか。まあ、今日はサムソン冬樹を相手にしてますけれども、はい、このシリーズ輪島の力量を測るには最高の相手、外人軍団のアメリカンニューパワーの生きのいいレスラーが来ています。ダニースパイビー、ダグファーナス、ダニークロファット、こういったあたりと本当に自分の力を試してもらいたいと思います。さあ場外、さあ、サムソン冬樹を場外に送り出しました。ジャンボ鶴田のこの力の攻撃、やはり超、ヘビー級の力、そしてサムソン冬樹の力、このあたりちょっと違うようであります。険しい表情でリングの中に入ってまいりました。鶴田の胸に去来するものは来週放送広島決戦、まずはスタンハンセン戦、そして迎える天竜戦。大きな山が2つありますが、この本当の大きな山はどうしても越えなくはなりません。ジャンボ鶴田であります。さあ再びその鶴田が入ってまいりました。鶴田のと輪島のつなぎは今日はなかなかいいようです。サムソン冬樹をどうやら目標にしています。スリーパーホールド、がっちりと相手の喉を捉えました。やはり大型ジャンボ鶴田の技が光っています。さあ横浜決戦ですけれども、天竜は栄光の戦いにまっしぐらという気持ち。 10.28 横浜決戦はあれですね、馬場さん、あの天竜にとりましても正念場じゃないでしょうかね。まあ、そうですね、ジャンボにね3連勝するか、はい、というこの3連勝すればやっぱり天竜の、ね、日本一ということはもう認めないですからね。そうなんですよね。それにやっぱりジャンボそうはいかんと、それ3連敗したらやっぱり進化問われますからね、はい、そうですね。まあこの対天竜に対しての発言を非常に控えるこの、ジャンボ鶴田であります。さあ天竜と鶴田、またまた頂上対決、鹿児島で見られます。円錐の連発、円錐の連発、いずれも当たっている天竜。さあ天竜にとっても正念場、もっとブレンバスターで捉えました。今鶴田の方が勢いがあるというファンが大勢います。繁栄の時を迎えようとしております。この心理的な葛藤、戦争というのは今はどちらに有利なんでありましょうか。ややトーンダウンした天竜革命、口をつぐんでじっくり時間を稼いできた鶴田。さあ横浜はおそらく史上まれに見る戦いになるんではないでしょうか。頂上宿命の対決、横浜決戦、そして来週は広島決戦。広島決戦は相手がハンセンであります。どういうレスリングになりますかね、鶴田対ハンセン。何でも過去戦ってますがね。そうですね、まあ、何でも戦ってますからね、はい、勝負のポイントになるのは馬場さんどう見てますか。今度はねベルトかかってますからね、何でも勝ち合いですからね、はい、そういう点でその微妙な判定になると思いますね。あ、そうですか、そうですか。さあいよいよ来週の放送に迫ってまいりました。鶴田の2連戦、まずは対スタンハンセン戦、広島大会、来週の放送であります。さあここで輪島が出てまいりました。輪島が心境著しいと放送席の馬場さんもおっしゃいましたけれども、技と技との連携つなぎ、これが一つの課題になっています。前に天竜がいます。あっと、またすごいチョップ、まさに張り倒しました。腰が崩れました輪島。これはね、腰が崩れるでもうちょっとこらえるぐらいになればね、はい、いいんですけどもね。あ、そうですか。やっぱり強力なものが来るとよだれだれだって言っちゃうんですね、はい、ここはしかし我慢のしどころ輪島であります。徐々に徐々に成長しています。今度はジャンボ鶴田、このジャンピング2パット、さあ先ほどの馬場さんの指摘が耳に届いたかどうか。ジャンピング2パットの後のつなぎ、相手は小兵サムソン冬樹、どうにでも料理ができる。もう1回ロープに飛ばすが反対に飛ばされた。さあカウンターのキック、
カウンターのキック、サムソン・フユキ、そして鶴田が出てきたら俺の番だと不安ばかり、天竜来た、天竜にはガムシャラにパンチ、山成のパンチ、さあおっと右手で相手をいなしてジャンピングに足を取った、足を見事にキャッチ、しかし鶴田の左足もキャンバスをついた、もう一回ドラッグキック、鶴田が非常に冷静、一度は足をキャッチされましたがそれを振りほどいてスライディングキック、その上からギロチンドロップ、サムソン・フユキ、輪島が場外、天竜退治だ、天竜退治だ、サムソン・フユキコーナーに戻った、ジャンボ鶴田大きく口を開いて天井を見ている、さあ場外乱戦、輪島がいいフォローに出ていますが場外での対決になりました、鶴田対、おっと背中に思い切ってエルボーパンチ、エルボーパンチ、交互に打ち分けて天竜をリングの中に引きずり出してまいりました。さあ2人のこの気合、馬場さん面白いですね、面白いですね、すごい気合です、すごい気合です、またジャンピング2位から入った、ジャンピング2位から入って、ここは好調の輪島につなぐんです。さあ相手を痛めつけて、この後の輪島だ、輪島ここは思い切っていくでしょう、さあまずフロントスプレックス、後頭部を取ったぞ、後頭部を取ったぞ、さあ何を持っていく、休んじゃダメだ、相手が天竜だ、休んじゃダメ、あっとあっ、ちょっと間が悪いか、さあゴールデンネックブリか、さあそのまま押し込んだ、押し込んだ、おっと、サムソン・フユキがやってまいります、ゴールデンアームボンバーまでのつなぎですけれども、一呼吸馬場さん置いてしまいましたね、そうですね、今度はあジャンボラリアット、右からのジャンボラリアット、鶴田でやります、さあ天竜をダウンさせている、天竜をダウンさせているぞ、さあこの後だ、思い切って天竜を、今度はもう一回、あうまいうまい、今度はカウンター、左のラリアット、天竜一進一退、鶴田と天竜、鶴田と天竜、鹿児島対決、まさにこの 10.28 横浜を見るようなすごい両選手の気力、気力充実両選手、これはもうまさに 10.28 横浜決戦は史上まれに見る頂上の宿命対決になるんではないでしょうか。2勝2敗、天竜断然リード、天竜王者の帝王学をかけての戦いかと思います。フィッシャーマンズスープレックス、さあサムソン・フユキ、ジャンボにフィッシャーマンズスープレックスを敢行、どうですか馬場さんが今放送席うなりましたが、セカンドロープに上がってるぞ、これをうまくカットできるか、カットできるか、カットできない、おーすごいキックです、サムソン・フユキ、そして鶴田に思い切ってカバーの体勢、カウント2まで入りました、このカウント2まで取った、のは非常に、おーっと鶴田が正面からラリアット、そして円錐の体勢でした天竜、さあ火花が散ります、リングの中央、もう一回相手を抱き起こして天竜、天竜か、鶴田が左のラリアット、左のラリアット、喉をえぐった、えぐった、前に倒れた、鶴田前に倒れた、そして天竜の方も天井を向いている、さあ両選手のスタミナの争いになってまいりました、鹿児島決戦非常に緊迫度を加えてまいりました。あっとここで勝負をしないでサムソン・フユキに渡してタッグマッチの要領を頭の中に考えています。おフライングラリアット、サムソン・フユキ、そのまま鶴田を抑え込んだ、輪島間に合うか、カウント 2.5 まで入りました。まあね、今ジャンボ跳ねましたけども、ね、はい、常に輪島が間に合わないんですよね。いや本当ですね、これはやっぱり、あババさんジャーマンだ、フユキのジャーマンやります、アジアタッグ王のベルトをあっという間に取り戻したこの自信でしょうか。天竜同盟たった一つのベルトを牙城を守っているフユキ、自信満々、さあパワーボム、パワーボム、おカット、パワーボム、カウントボムが入ったところで捨てました、相手を捨てました、これはどういう意味ですか馬場さん、何か天竜の気持ちが分かるような気持ちが示しますがね、どうせ我々も、セーブされるだろうという計算だと思うんですがね、あなるほどね、そうですか、まさに大人ゲーですね天竜はね。さあサムソン・フユキの出番が非常に多い、もう一回ジャマを押すか、振りほどいて逆のエルボー、さあバックステップ、そして、喉元をえぐるキック、輪島がここで間に合わなきゃダメなんだ、一日さんが遅いですね輪島のね、さあ右足を突っ込んで左足の入り方がちょっと遅い、また2人の対決、ラリアット合戦はリング上で火花の散る交錯合戦になってしまいました。両選手足が光っています、もう一回サムソン・フユキがトップロープ、さあ今度はキャッチしたろう、キャッチしたろう鶴田、しかしフライングボディアタック、うまくかわすことができません、リング上でくるっと丸めてスモールパッケージあたりに取りたいと思ったジャンボ鶴田、体が言うこと聞きません、フユキが頑張る、フユキのこの迫力すごい、フユキだ、もう一回飛んだ、もう一回飛んだ、今度は叩き落とした、もう一回一人で戦っております鶴田、ちょっと輪島のフォローが足りない、
パートナー和島の動きがちょっと鈍い。さあ鶴田どうしてもここは一人で戦わなくてはなりません。さあ鶴田のこの大きいレスリングに期待したいと思います。おっとすごいバックドロップ。これで最後手四つに取って力で取ってカウントスリー、しっかりと抑えました。しっかりと抑えましたが、今もカウント3の時に和島選手はエプロンのそばでじっと立ったまま16分53秒、鶴田、和島広重組、天竜、サムソン、冬木組を打ち破りました。和島のセーブは抑えてきて、今日はよくやりましたよ、リングの中ではね、はい、そうですね、勝負はなかなか良かったですね、はい、今度はあの覚えることは試合の流れですかね、和島が、そうですね、はい、ああそうですか。さあちょっと待ってください、来週は大きな試合があるぞ、広島大会。ちょっと口を切ったようなジャンボ鶴田でありますが、さあジャンボ鶴田の方はもうすでに控え室に戻ろうとしています。あ、リング上に原選手が来ましたが、やはり腰のあたりをちょっと気にしているような感じもありますが、原選手もバーサルですね、どんどん練習を積んで、そろそろこのジャイアントシリーズくたびれが来ている天竜同盟ですから、早く来てほしいですね。冬木と原の差はやっぱり大きいですよね。そうなんですよね、もう違います。相手に与える、ね、その威圧感というものがまず違いますから ね、まあ、大将の天竜も早く、サムソン冬木パートナーのアシュラ花の復帰を願いたいと、こういうことを言っておりました。勝負タイムは14分53秒、非常に大荒れの勝負でしたけれども、輪島の健闘も大いに光りました。鶴田は来週の放送、いよいよスタンハンセンと三冠統一戦であります。